車がいないからいい感じ。うわすっごい涼しくなった。よいしょ。ああ、これが駅かな。あ、駅だね。駅あった。うん。あ、じゃあこの辺だね。あったあった。草餅って書いてあるね。三峰駅もなんかすごいいい感じの駅。あ、今日やってないじゃん。本日休業って書いてあるじゃん。あれ？やってると思う。かかるよ。あれ？うん。ここはまたリベンジですね。すごい山深いとこ来ちゃいましたね。Describe it. It's electric. Can you feel
でいいね。うん。すごいね。すごいよ。いいね。そういうとこで釣りしたい。すごいね。熊出るよ。熊。マツコ。すごいじゃん、ほら。
って言ってみる？ダムカードってのももらえるらしいよ。ほら、ね。はい。さっきよりいい色してるよ、ほら。日が出て。こうでね。うわ。怖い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 。心臓がキュッとしてる。怖い怖い。そうだよね。心臓がキュッとしてるので。エレベーター入り口。エレベーター入り口。閉まってたりして。いや、あ、開いた開いた。はい。カメラ。1階と2階取る？ここが1階だったよ。なんか B 近くに。まだこんなんだよ。やば。あ、すごいね。やばいやばい。すごいじゃん。120メーターも下がるんだ。相当じゃないそれって。120は結構すごいよやばいでね。す。すごい。今13度。外30度ぐらいあるからね。すごい。涼しいわけだねこれね。すごい涼しい。だって蝶々これ何の音？水漏れ？どっからこんな音するの？どっから水漏れて終わりな。覚えてる？ほら。あ、ここからだ。何これ？すごいこれカニじゃない？気をつけて。水漏れ現場。水漏れてますよ。Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're
I hate you, but baby